どうも。ネットビジネスで稼げないやつ、大体口だけ。はい。タクエルです。タクエルっていいでしょ、久保さん。これ喋りづらいですね。喋りづらい。はい。ということで今回は、1000倍返しですね。1000倍返し。まあ、久保さんの、最近、なんだ、半沢直樹がね、終わりましたけど、すごい視聴率だったのかな。で、まあ、1000倍返しだみたいなね。億万長者合宿、まあ、1000倍返ししております。久保さんに1000倍返ししております。はい。やれということでございますね。やれと。やれと。まあ、なんでこのね、仮面被ってんのかっていうと、顔出ししたくないっていう場合は、仮面被ればいいんじゃないですか。ネットビジネスで稼ぐのって、手動かすか、口動かすかしかないですから、大体。大体。手動かすか、口動かすか、人動かすか。もうこれぐらいしかないです。ネットで稼ぐ方法って。で、人動かすには金必要だし、ま、いろいろと大変なんで、自分が僕はやった方がいいなと思うんですけど、自分で稼ぎたいんだったら、手動かすか、ね。口動かすかと。もうこれしかない。これ以外道はないです。はい。これね、あと100円ですからね。あ、そうそう。で、ここのね、あと、なんだ、そう、ネット回線ですよ。そう。ここ3時間で1000円なんですよ。DVD 7枚借りられて。まあ、DVD 見れるかどうかわかんないですけど。このね、久保さんに送るために僕は1000円を使いましたよ。1000円を。1050円。1050円。1050円使ってね、あげますけど、今から。まあ今ありがたいですね。まあいろんなとこにいろいろありますから、探せば、やろうと思えば。どこでもできますから。だからその、これ完全防音ですから。完全、どういう理由では、どういう理由かわかんないですけど、完全防音で DVD7 枚まで見れるんですけど、DVD より、見るより、撮る側ですから。ね？撮る側。撮る側ですよ。そう。だからまあ、お金かけてもね、やれと。前ね、ブログの記事かなんかで書いたんですけど、結局その、なんか、やった、それが資産になるわけですよ。だから、その、自分の部屋でできないんだったら、できる環境に行けばいいわけですよね。できる環境に。ちょ、これ、超喋りづれえな。ラファエルさん大変っすね、これね。ラファエルさんの気持ちがわかりましたね、これで。超、喋りづらいっすね。喋りづらい、久保さん。久保さん。久保さん。久保さん、喋りづらい。まあ、今回はこれでいきますけど。てか、これで、ちょっと、これで、このシリーズ、よくないですか？これで撮っとこうかな。で、動画本数もそんな多くできないんで、今。いろいろ移動してるんでね。そう、うん。まあ、やれってことなんですけど。まあ、久保さんとね、やっぱリンクするところが、やっぱその、会社をね、経営してたというか、従業員雇ってたっていうところが、やっぱね、痛みをね、共有できるっていうのもね、めちゃめちゃ僕はね、いいっすね。いや、ほんとね、人を動かすって大変ですからね、固定給払って。自分で動かないんだったら人を動かしてみてください。大変ですから。社長になってね、今日から社長になれますから、登記簿でね、やれば。で、従業員雇ってみてください。ほんと大変だから。自分でやった方がね、もう早いっすね。で、もちろんですよ。人を使わないと、アッパーはあります。アッパーは。だけど、そのアッパーも、今はね、テクノロジーの進化によって、それを超えられます。だって、もう僕1万6000本ですよ。もう1万6000本行きましたけど、一般公開ね。1万6000人雇用できますか？じゃあ、その、手取り20万払ったとするじゃないですか。社保も入れて、社保も入れて、1万6000人雇用したらね、とんでもない固定費ですからね。もう一度言いますね。社保入れて、1万6000人雇用してみてください。めちゃめちゃ高いっすよ。多分。20万かける1万6000、何億っすかね。これさ、何億、え？何十億？わかんないですけど。で、社保もありますから、保険もね。そう、えげつないっすよ。で、1万6000人ぐらいいたら、多分、労働組合とかもあるので、まあ、あとね、国の労働基準法とかね、
労働基準法ないですか、YouTube。YouTube ね、365日24時間、労働基準法なしで、自分のね、クローン人間をね、働き続けてくれるわけですよ。ありがたい。酸素足りてない。酸素足りてないですね。小田さんいいっすね、これ。億万長者始まって以来の、あれじゃないですか、これ。でも顔認識するな、これ。一応顔認識しますね。これ誰だかわかんないじゃないですか。声はあれだけど。ね、久保さん。こうやればいいじゃないですかね。ラファエルさんもやってるし。全然誰だかわかんないです、こんなんで。あとは、ま、編集してね、ボイスもちょっと変えれば誰だかわかんないじゃないですか。これいいんじゃないですか？顔出ししたくない人は。これ100円で、これ100均で買ったんですけど。そう。今ちょうどなんかハロウィンですかね。だから、なんかハロウィンのコーナーに売ってました、これ。100円で。100円ですよ。この100円で多分ね、めちゃめちゃ稼げると思いますけどね。いや、久保さん。久保さん、仮面かぶるって大変ですね。だからラファエルさん頑張ってると思いますね。これやらないとやっぱわかんないですね。酸素が、酸素が。はい。でもこれいいっすね。いいじゃないですか。全く表情筋わかんないですね、これ。どうもー久保さん。久保さん。でもこの仮面で久保さんっていうの初めてですよね。久保さん。どうすか？こんな動画が送られてくるとは思わなかったでしょ、久保さん。久保さん。ね。まさか吉谷が。この動画は初めてですね。千本返し以上してますけど、これは初めてかなと思いますね。うん。まあ、ということで、まあ、タイトル千倍返しなんですけど、大体稼いでない人本当やってないだけなんで。あのね、ほんとね、1000本ぐらいやってみてください。マジで。でも、ただやるだけじゃダメですよ。ちゃんと考えてやんないとダメですけど、ちゃんと考えて真剣にやって1000本 YouTube でアップロードして、まあ、稼げないってことはまず考えられないですね。もちろん、そのコンテンツ販売ですよ。YouTube の広告収入だけだとわかんないんで、しっかりと集客をして、コンテンツ販売をするっていう定義でお話ししてますけど、売れないってことあんのかな？ 1000 本やって。だって、何人か集客できるじゃないですか。あとはしっかりセールスして、セールスの練習して、そう、トライしていけば、100円売れません？ 100 円売りましょうよ。じゃあ1000円でもいいですよ。1000円でもいいですよ。100円でもいいですよ。てか100円のね、商品を売れない。100円の価値を作れない。1000円の価値を作れない。それは、やばいと思います。それお金稼ぎたいのに、100円の価値を作れない。1000円の価値を作れない。それはね、まずいと思いますね。100円の価値作る方法って、じゃあ誰でもできる方法をしましょうか。100円の価値を作る方法。100円の価値ね。まあ、あとこれどこで出すかによって変わりますけどね。どこの市場で出すかによって変わるんですけど、なんだ、ハロウィン。じゃあ、ハロウィンですよね。じゃあ、ハロウィンで、人がいっぱい集まってますと。人がいっぱい集まってますと。でそこで、なんか焼きそばかなんか、売ればいいんじゃないですか。100円の価値は作れますよ。100円焼きそばです、みたいな。うん。どうすか？で、なんか安いね、20円ぐらいの焼きそば買ってきて、10円、鹿児島にね、15円の焼きそばあるんですよ。だ15円の焼きそば買ってきて、まあソースちょっと、まあ、ソースもかかりますけど、まあ、あと、なんか、ホットプレート用意してね、わかんないですけど。まあ、やれば100円の価値作れますよ。うん。でもやんないですよね。みんなやんないですよ。でもね、これね、前、これね、一つシェアしておきますけど、ちょっと何の本か忘れ、成り上がれだったかな？なんかその成功本を読んだんですけど、その成功者が何やったかっていうと、かき氷ですね。かき氷、屋台引いてかき氷売ってったんですよ。
で、それで、かき氷で100万ですね。うん。で、しかもね、その氷どうやって仕入れたかっていうと、築地のなんだ、氷か。それを、タダで仕入れて、だけど魚臭いんですよ。だけどそこの魚臭いをなんかレモンでこうやって、それ取ったらしいんですよね。で、そしたら大丈夫になって、で、そのタダで仕入れて、臭さ消して、で、それをこうかき氷にして、売って100万円です。やんないですよね、みんな。でもその人はやったんですよ。だから月収100万です。ね。そう。ああ、ちょっと喋りたいな。その、久保さんもね、以前網戸の話ありましたけど、久保さん網戸でも100万ですからね。これ、やらないですよね、みんな。だから、やった人だけしか稼げないですからね。わかります?どんだけ話を聞いても、やんなかったら稼げないんで。網戸の話すごい良かったと思いますよ。でもやんないですよね、みんな。かき氷の話もこれ、本で、リアルですから。やろうと思えば、かき氷作れますよね、多分。でもやらないですよね。動画もやればいいんじゃないですか。かき氷とかね、網戸よりね、0円でできるのに、やらないわけじゃないですか。だから結局、稼げないってことですね。やらないと。顔出ししたくないんだったら、100円でいいわけですよ、これ100円ね。これでもできないのかと。え、これでバレます?まあ、あとボイスチェンジャーすれば大丈夫ですから。ボイスチェンジャーすればいいじゃないですか。絶対わかんないですよ。わかります?これまあ僕の声なんでわかるかもしれないですけど。ね?まあもともと僕動画いっぱい撮ってるんで。誰だかわかんないと思いますけどね。だからラファエルさんが言ってましたよ。僕のラッキーなところが、もう完全プライベートは誰もわかんないって言ってましたね。うん。仮面取って歩いててバレることがまず 100% ほぼないって言ってました。うん。まあだって街中歩いてて喋らないですもんね、そもそも。喋りながら喋、なんか歩くとかあんまないじゃないですか。スピーカーでこうやってね。普通になんか無言で喋、歩いてますよね。バレないですよね。うん。だからその声もね、嫌だってことだったらボイスチェンジャーいくらでもありますんで。編集ですれば。ちょっとこれね、もう限界ですね、久保さん。ちょっと、撮りたいですけど撮らないで。終わりたいと思います。千倍返し、しましょう。ね、千倍返し。口では簡単に言えるけど、口では千倍返しなんて簡単に言えるけど、やる人は本当に一部ですから。口では誰でも言えます。でも、本当にそれを実行できる人っていうのは、本当に一部なんですよ。だから一部の人しか稼げないってことです。一部の人がノウハウを持ってるとかそうじゃなくて、一部の人しか行動しないから、ね。しかもその行動したから絶対稼げるっていうわけでもなく、その改善が必要なわけですよ。なんか、素振り旋回してたら稼げますかっていう。稼げねえよっていうね。素振り旋回だけで稼げないですよね。それは当たり前。なおかつ改善ですよ。だからラファエルさんとかも、どうやったら動画が再生されるかって改善してったわけですよ。いろんな企画にチャレンジしてったわけじゃないですか。で、今がありますよね。いろいろ変わってますよね。だから、なんだ。ヒカキンさんとかも、最初ボイッパーでしたからね。ボイッパー。ボイッパーガーション。ね。だけど、今ボイッパーやってないですよね。それ、だから、このままじゃダメだなと思って、違うことにチャレンジしてって、いろんな企画にね、世界でバズってるやつパクってやってったわけですよ。わかります?だから変化は必要です。改善っていうね。そう。まあ、それも、だから、量もこなすし、改善量もあれば、まあ、結果が出ないとかはまずないですね。はい。いってらっしゃい。